304保安中隊と女性自衛官によりますドリル演技を実施します。第304保安中隊は道路交通統制、警護、交換等に対する儀仗を行う部隊ですが、ファンシードリルは昭和45年の大阪万国博覧会で初披露して以来、今年で35年目を迎えます。また一緒に演技する女性自衛官は伊丹駐屯地に所在します中部方面通信軍に所属する隊員です。それでは軽快かつ統制美あふれる演技をご覧ください。なお演技の途中ライフル銃の射撃音がしますのでご注意ください。指揮は高見直人二等陸尉です。